じゃあジュエルジュエルさんインタビュー始めます。よろしくお願いいたします。お願いします。ワンマンツアーを終えて改めてここで振り返っていただきつつ、フルズメイトチャンネルでレポートに入らせていただきましたが、ツアーファイナルについてメインでお話を伺いたいと思います。はい、それから今後の展開についても聞かせてください。はい、進行はライターの村上さんです。お願いします。どうぞ。どうぞ。どうぞ。怪し立てるのね。いいぞ。よろしくお願いします。まずね、まあ、9月の11日から20日にかけてね、ワンマンツアー It's Just Live 出られたわけですけれども、まあ、そのツアーに出る前にね、バンドとして掲げていたテーマだったりありましたか？今回こういうツアーにしようとかね。どうなの、ね、まあ、特にテーマをみんなのみんなで話し合って一つのテーマを掲げたわけではないですけど、なんとなくみんななんか考えてることは似てたのかなっていう結果、うんうん、まあつなんかすごいなんとか物理的な話をすれば、はいはい、まあセットリストにその結構懐かしい曲を各会場一曲はや必ず入れる、一曲まあ二曲ぐらいは入ってるかな、結構。そこはこだわって、ただ流れ、大まかな流れは統一してて全部。だからずっとやってた曲とかもあって、うん、中間の、なんだろう、ルーム1145、キー1145からルームの流れとかは、前回でやってたんで、の割にはなんかすごい、全然なんかマンネリするセットリストではなかったなって、うん、結構、ファンの子も結構そういうのって飽きやすいんですけど、うん、なんかやっぱり 1,2 曲そういう懐かしい曲があるっていうのと、うん、まあ細かい曲順は変えたりもしてたので、それすごい変えられるもんなんだなっていうのもなんか分かったというか、うん、感じつつだったんですね。そうなんですよね、うんうん、じゃあそれぞれなんでしょう、ツアー出る前にね個人的にこう思ってたこととかをじゃあ順々に聞いていこう。あの一回りしてバルさんまた、うん、あ、分かりました。はい、個人的に考えてたこと、何かあった、今回こういうツアーにしたいなとか、そのこういうツアーにしたい、まあ行ってみたらやっぱハヤトは復活して初めて地方を回るツアーだったんで、そうなんです。まあそれでさっきバルカも言ってたようにレア曲も織り交ぜつつってなった時に、うん、あのこのツアー通して全部そうだったんですけど、久々にギター弾き倒したなっていうツアーになったんですね。そうなんですよ。俺レポにも書いたけど、そうですね。上がってたよ。そうなんです。ブリッツとか、うん、気がついたらギターソロある曲の方が多くて、うん、いいことじゃないですか。いやー、なんか今までの DJ の流れからすると結構珍しいケースだったんで、ねえ、うん、すごいいろいろなんか改めて自分たちがやってきた音楽をそうやって古い曲とかもやってみて、うん、で今の状態でこの It's Just Love を出してからの DLGL でやるっていうところにすごい意味があったなっていう、いや、やる前は本当に久々に5人で回れるっていう感情だけだったんですけど、うん、回ってみたらすごい実りのあるツアーになったなと思います。よかったね。結構こう特にブリッツはヘビーでしたね。え、でもなんか余裕でシャラシャラ、いやシャラシャラって言ってるように見えたよ。そんなことない、客席からはね。うん、いやいや、もうじゃあその辺もまた後で。はいはい、どうですか、そのツアー出るにあたってとか、はい、うん、思ってたこととか。なんか個人的に、うん、あの4人の時ってあのパフォーマンスにすごく重点を置いてて、演奏はもう4人だし、うん、盛り上げてなんぼでしょって思ってたんですよ。なんでそこを5人に戻った時にすごく悩んでて、そのパフォーマンスで得たものもあるんですけど、うん、なんかこうベーシストとして戻りたい自分みたいな。で今回のツアーはそこを織り交ぜるというか、ある一瞬はアーティストパフォーマンスする側になって、もう演奏ある時はもう何にも考えずに演奏に集中するっていう、こう今さってる感じが、それあのそれもね、実は見てて結構思ったんだけど、中盤とかみんなね
く今回のツアーは見せるっていうことより、それより自分の楽曲を演奏することをすごい楽しんでるなってことを感じたりもしたんですよね。だからメリハリですかね。そうですね。ただあとなんか単純にすごいベースに向き合うのがすごい楽しいなと思って改めて思ったっていうことですよね。はい、でなんかその落ち着きみたいなのはツアーやっていくうちにだんだん固まってるの、それでも本当その場その場で行っちゃったり演奏集中してみたいな感じだったの。なんかやる前に決めよう、こうしようっていう決めたわけじゃなくて、ツアー回ってる最中に、うん、あなんか今回こういう感じでもいいんじゃないかなと思って、うん、途中からそれを思い始めて、うん、いいね、ツアーならではだよね。そうですね、得られることが多かったです。僕の番ですか。はい。落ち着いてよ。ちょっと上がってるから、ね。なんでやの。慣れてないからこういうのは。上がってます。そうですね。うん、まあ待ってくれてた分、ファンの皆さんが、まあ、ものすごいその、まあ、気持ちの上でもそうだし、まあ、すごく注目しているツアーだろうなというのはあったんで、うん、やっぱりそういう意味では。記憶に残るっていうか、もう本当にそれだけその集中力のある中でこうライブをやるだろうなっていう思いがツアーやる前にはあったんで、どれだけその記憶にこう残せるのかなっていう、なんかこうキャリアがだんだんこう長くなってきて、一本一本のツアーっていうものがそのどれだけその見に来てくれた人の胸に残るんだろうって、あのツアーはこうだったなとか、あのツアー一番良かったなとか、だからそういうもののなんかその一番になれるようなツアーにしないと、まあ待たせてしまった分ダメなのかなってツアー回る前思ってたんで、ならすごいだからこう集中してましたよね、一曲一曲、一本一本が。で、まあ僕はそのまあ心がけてたのは、本当にもう初心に戻って、もう本当に一生懸命やるっていうことなんじゃないかなって思って、とにかくその一曲一曲とかをもう全力で一生懸命やるんだって、もうやりきるんだっていう気持ちでしたね。なんかその一瞬でも気は抜けないっていう、なら、まあ、前回女性セットリストも違うし、全くやったことない会場でも。やるしっていうところでは、本当に一回一回挑戦で、一曲一曲が挑戦だったんで、だからそういう意味では、まあ、最後の最後まで本当に途切れさせないで、気持ちをずっとつなげてやってこれたんで、まあ、そういう、まあ、泥臭いなんか、その熱いなんか思いみたいなのは届いたかなって思いますね。はい、全曲その全力でいくってことはさ、逆に言うと、もう喉の方はそれぐらいでもいって大丈夫っていうことなんですか。いや、喉を抜くというよりかも本当に気持ちの上で、なんかそのなんかこう体力的にも、あ、もうやばいな、本当に疲れたなって思う瞬間って多分誰でもあると思うんですけど、でもそっからがなんか本当のなんか自分の力のような気がして、まあ そっからがどれだけ伝わるんだろうかっていう部分、だからライブでもやっぱり終盤とか、変な話そのアンコールからとかでも全然こう感動させることはできると思うし、なんかそういうものを割と意識したセットリストになってたと思うし、本当に最後に向けてどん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 またお客さんの集中力も上がっていくみたいな、なんかそう言って最後本当に感動して帰ってもらえればいいなっていう思いでしたね、一本一本が。もうだから気持ちだね。はい、気持ちですね。はい、どうでした？そうですね。じゃあ上がらなくていいんだよ。思ったままを言えばいいんだって。ちょっと慣れてないと思うけど。それ慣れてない。頑張っていこうよ。慣れてないわけないから。なんで慣れたいと思うけど、慣れてないって言うのか。どんなに面白い格好でも音声だからどうだからか。面白い。面白い。面白い。そんなに、そんなにしてなかったね。今ふんだんに取れるじゃなかったから、ね。面白い顔は。そうだね。そのまま面白かったんだね。そうですね。親に謝ってほしい。そうですね。いやイツジャストライブだったんで、はい、ツアータイトルが、なんかそのライブに追いついていこうっていう、打ち出したタイトルに追いついていこうっていう気持ちがすごく強くて、なんかこう
4人で続けてこれた理由って多分デュエルジェルがライブバンドだったからだと思うんですよ。その漠然として定義は分かんないですけど、ライブだけでエンターテイメントつなげられるようなバンドだったと思うんで、そのまあライブに自信が、デュエルジェルイコールライブっていうことをブログで前日に打ち出していて、まあそれを全て出せるようにっていうのは、隼人も言った通り、全力一曲一曲全力投球っていう、なおかつその珍しい曲とか懐かしい曲もあったんで、それは逆になんかライブの楽しみ、長いアーティストの、長くこう続けてるアーティストの、まあ、古い曲って楽しみじゃないですか。そうなんだよね。そういう逆に僕らも演奏するのがちょっと楽しみで、どういう反応なんだろうっていうのもあるし、ああこの感じ懐かしいな、あのツアーを思い出すなとかっていうのが僕らもあって、なんか今日なんかこう非常に客観的に演奏できたんじゃないかなっていうふうに思いました。いい感じだったもんね。そうですね、すごい珍しい曲、直前までやる？やらないみたいな感じもあったんで、どうです、ドラマーとしては。ドラマーとして、ドラマーとして、まあそのツアー、その前回のハヤト復活の青年館がありまして、青年館はちょっとやっぱり力が入ってたというか、割と演出にもこだわったし、それにその一本に向けて何度もリハーサルして、何度も打ち合わせして、一発で終わる、なんかこうある意味ショーだったのかなって僕は思うんですよね。はいはいはい、ライブという。そうだね、なので今回はその距離も近いですし、その地方公演に関してはライブ、本当ライブを意識した、そのお客さんとの距離を大切にして、こう近いところで楽しめるというか、このぶつかり合いみたいな、そういうところを大事にしたかったですし、本当それこそ初心に戻って、なんかこういう感じ、そうこういう感じっていうのを一歩一歩噛み締めて、これこれっていう、だから実質そのああいう狭い箱でワンマンするのはその青年館の次の、というかもう2年、1年半以上、2年ぶりぐらい、そうなんだよね、はい、感覚じゃないですか。だからなんだろう、ファイナルのブリッツに関しても、その前回のブリッツはもう結局ちょっと小的な要素というか、特攻バンバン振ってで、まあカメラ入れてそのまあ作品にするっていうのもあったし、で僕らもその当時はブリッツってすごいやっぱり当時からしたらもう挑戦でしかなかったし、まあ今回の挑戦みたいなものあったんですけど、ただそのなんつうんだろうな、気負いしてた分があるので、今回はその、そういう風に捉えず、どっちかって言ったら、ライブハウス感覚、本当に、まあ、ブリッツもライブハウスなんですけど、この別にそんなに演出にそこまでこだわらなくても、生身の演奏で見せれるよっていう、そういうことにちょっと俺は挑戦したいなって思ってて、その飾って見せるのは、やっぱり、ね、それはそれだけで華やかじゃないですか。で、それが特攻バンバン打てばそれこそ絵になるんですけど、まあそうじゃなくてそのシンプルでもかっこいいというか、そういう面もあるんだぞっていうのはやりたかった。すごいね、それも感じたかもな、なんかね、青年館の時よりも今回の方が全員がこう自分自身をすごくアピールしてるんだけど、なんていうの、普通それやるとちょっとこうばらけた感じに見えるときあるじゃん。でもね、このバンドに関してはみんながそうやってやってた方がむしろバンド感があるっていう不思議な感じもあって、ただありますよね、なんかその、
批判とかじゃないですけど、うん、パッと見ててなんかみんな各々かっこいいのに、なんか違うっていうバンドたまにあるじゃないですか。あるんですよ。あのね、すごいぐしゃぐしゃに見えちゃったりとか。あ、それすごいわかる。例えば。イニシャルで。イニシャルトークやん。P 入りますね。いや、そうじゃなくて。いや、それが悪いとかじゃなくて、なんかその、やっぱそれはそのバンドの持ち味じゃないですか。そうですね。だからうちはどう見えてんだろうって、僕客観的に見れないんで、その、外音も聞けないし。だから、やっぱでもそうは言っても、あの特に今回ブリッジは そうだったんですけど、もう終わった後の夏希と、うん、今回の演奏はかなりイケてたね、うん、でも自分らで言うぐらい、超楽しかったもん。なんかもうベースとそのドラムグイグイ絡んでたみたいな、うんうん、もう俺もなんかびっくりするぐらい、なんだろう、落ち着いて演奏できたし、うんうん、なんかその今回ツアー通して、僕、なんかこうちょっと若干スランプだったんですよ、出産の直前ぐらいから。足がうまく動かないなっていうのがあって、なんかそれの脱出するコツみたいなのがちょっと分かってきて、でリハよりも本番がいいっていう回がすごい多くて、普通リハよりリハの方が結構いい時の方が多かったんですけど、すごいなんかそういう意味でちょっと一皮むけたんじゃないですか。そうですね、だからキャリア積むとそうなってくるんですよね。そうなんですか。本当リハボロボロどうしようって思ってても、はい、本番になるとなんか、なんだろう、底力っていうか、そうですよね、出てなんとかなってしまうっていう、なんかそれがびっくりしちゃって、それ一気にやっぱ入ってきてるのかもね。そうなんですかね。まあでもなんか良かったですよね、本当に。あんまりね、ファイナルでいい演奏ができたことって今までほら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 。まあ、そのファイナルのお話も後で聞くんですけどね、その前にね、まあ、さっき話し合ったように、要するに1年半ぶりになるわけですね、はい、5人でのツアーね、はい、まあ、そういう、なんだろう、ライブ以外の部分でね、印象に残っていることとかも、なんかこんなことありましたみたいなお話とかもね、聞かせていただけると。どうなのよ、体大きくなったの。ご覧の通り赤ちゃんみたいに言うじゃないですか。成長期の子供みたいな。まあほら骨がいい、あまりこうダイレクトに言うと失礼かなと。そうですね、体大きくなったのかなと。やっぱり今日服お揃いじゃね。あ、まさか色違い。本当だ。うわ、嘘、ゲイだって。あ、本当すごい。いやでもそうでもなくて、あれ、そう、違う、ヒョウ柄とバラ柄みたいな。あ、なんか、ヒョウ柄とバラ柄っていうともうすごいね。音声だけで言うと。ヒョウとバラもね。すごいやつが。すごいよね。ゲイ感がね。ここだけ大阪みたいな感じで。あれ、俺してそんなことないんでね。ヒョウ柄のおばちゃんと、バラ柄の。どうだったの、なんか、結構、ほら、美味しいもの食べたりとか、そうですね。飲んだりとかあった？ありましたね。やっぱりツアー、回って、やっぱ5人で美味しいものを食べるっていうのも僕はライブだと思ってるんで。どういうことだよ。そう思ってんの。今日はライブだと思ってるんだよ。すごいね。すごいな。活力としてもね。小的な要素はあるね。そうだね、小的な要素はあるね。あるある、やっぱり楽しいもん見てて。うん、北海道で。ね、イクラをバンバンついてくれたら、あれも小的な要素だね。ああ、まあ、どんな顔してみてんの。どんな顔してみてんの。今回そこでその店行ってねえじゃんとか。そう、行ってない。ゆみさん、本当にやめてほしいのが、本当デザートに肉を頼むのが本当やめてほしいんだよ。ハラミね。ああ、まあ、しかり。ジンギスカン。何人かもしかり。そうだ。なんか、おかわり。なんか、頼んだら、ジンギスカン食いたいっつって。その普通の居酒屋みたいなところで何でも出てくるところで、なんか一人用のジンギスカンみたいなの自分で囲い出し食い出して、うまかったっつって、あ、うまかったっつって一人で全部平らげて、うまかったっつって、そうそう、デザートかな、そうデザートだなっつって、みんなデザート、俺らはね、アイスとかあるのだね、デザートメニューで。ジンギスカンもう一回もう一枚ドーンって来て、もう一回すごい仲だよ、振り出しに戻るだよ。一人用のあのろうそくみたいなやつ、あれを下げるときにこれもう一つください、おかわりっていうのはなかなかないよね。そうだよ、すごい、一回勝負なメニューだからね。すごいな。いやでもそのなんつうんだ、ハヤトがやっぱいなかった間に見つけた店がいっぱいあって、でそれ連れて行きたいなっていう気持ちはあったんで、なんかねえ、結構そういうところいろいろ行ってきて、で北海道に、
店名は言いたくないんですけど言えないね結構隠れた美味しい焼肉があるんですよ。なんか おしゃれでお酒もなんか美味しいですから、ね、うまいね。これまあ言っちゃうとあれなんで内緒ですか。そう、そこは内緒にしてる。それあのジンギスカン、全然、あ、普通の焼肉です。普通の焼肉ただね、こう肉の質がいいのと、いちいちおしゃれなんだよ。いちいちおしゃれ、ね、ちょっと店員もエグザイルみたいですね。店員さんがね、イケメンなんだよね。これがすげえイケメンなんですけど、最初行った時、ゆうちゃんが、すげえイケスカネ、イケスカネ。やっぱイケメンやった。イケメンやった。なんかちょっとね、通勤してたんですよ、店員さんが。通勤してて、あ、まあ、ゆうちゃんなるの分かるって思ってたんですよ。でも、2回目行ったら、あの覚えててくれて、ね、また来てくれたんですよ、いつもの席に行ったら。2回目なのに、しかも、結構間開けて。でその次ハヤト連れてったかな、うんうん、それがまた来てくれましたね、うん、みたいな感じで、もうすっかりもう、あ、いい人だったね。ね見る目ないんだよ、だから、ね。ちょっとね。ちょっとイケメンだからってすぐそういう対抗心でさ、いけつかねえと。対抗心、イケメン同士ね。イケメン同士だと。すごいね。ありましたね。あそこは大発見だったね。うん、本当になんか、日曜日って大体、大岡田って店閉まるの早くて。うん、でもその店は割と遅くまでやってて、ですごいさまよったんですよ、遅くまでやってる店探そうっつって。でたどり着いたそこだったの。そうだ ね、 よかったね。ヒントはね、遅くだね、うん、遅くまでやってる店。なんかお二人もありました、ツアー中印象に残ってることとか。結構博多の人がバタバタしてて、うん、あんまり実はご当地巡り的なことできてなかったりするんですかね。でもそれこそやっぱ博多の日がすげえ印象深いですけど。何ですか？なんか前日入りして、翌日みんなですげえ早く起きて、メイクをして、機材搬入して、インストアやって、リハや、同じ会場でインストアやって、リハやって、本番みたいな流れだった日があって。でしかもその日があのツアー通して一番ギターが大変だった日だったんですよ。そのプレゼンにあれ結構使ったよね、久々にね。俺ギタリストじゃんと思ってギター弾いてたんすよ。そういう面ではそのブリッツを除くんだったら俺結構博多のそのけなんか一日がすごい印象的ですね。でもそのなんか変な話、前回博多でインストアでやった時とかよりもなんかびっくりするぐらい人が増えてて、ああ、よかったじゃん。何があったんだってちょっと、まあ、ライブの日だからって、うん、ライブに来るお客さんがそのまま来てくれる、同じ会場なんで、うん、まあ、それは必然的に来ますわなっていうところはあるんですけど、うん、にしてもなんかそのライブしか来れない人も要するにそういう機会で来れるじゃないですか。そうです、ね、だからなんか、あ、こんなに、うん、なんかこういたんだ、いたんだ。それは難しいよね。そのこんなに、あ、博多でもこんなに好きって言ってくれる人がいるんだっていうのは、そのライブにちゃんと話したら、その、うん、今回それが多かったんですよ。その各地方でちゃんとインストアやって、うんうん、だからそのコミュニケーションファンといっぱい取れたんで、はいはい、うん、そう実感することが多かった、ね。うん、多かった、多かった。うん、なんかすごい。どこ行ってもなんか嬉しい気持ちがいっぱいで帰れる感じがすごい楽しかったです。うん、確かに食い物はな、北海道はやっぱ印象に残っちゃうな、うん。どこ行ってもうまいからね、フラッと入った店が。そう、北海道で結構よくしてくれてるスタッフの方がいて、うん、その人がまた連れてってくれる店がすごい美味しいんですよ。なんかどんどんなんか何食べていいか迷いますよね、逆に。確かに。でもみんなはシュッとしてるのにね。また戻りますね。まあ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 。そうなんですよ、ね。あれなんか、まあまあまあ。いいや。ちょっと待ってね。はい、わかりました。那須さんも思い出とかあれば。思い出はあれですね。大阪でたこ焼きを100個近くみんなで食ったこと。え、何何そうだね。100個近く食ってました。すごい。なんか、いざ、アメリカ、夏のあの感じ。なんか、まあ。たこ焼き居酒屋みたいな、はいはい、昔からよく好きで行ってたんですけど、まあ、なかなか行ける機会がなくて、うん、まあ、このツアー久々に行って、
うわーって頼んだら100個近く来て、すごいね。4人の時に行かなかったもんね。行かない。そう、一回行ったかなくらいなんだよ。帰り際に買って帰るぐらい。そうだね。たこ焼きといえども1人20個ぐらい食べたらやっぱ相当だよね。あ、すごかったですね。うん、味の種類がいっぱいあるからね。そうなんですよ。24個、24個、12個、12個、24個とかこれうまい、もう12個みたいな。すげえな。面白いね。っていうのが面白い。まあやっぱ食関係とかになるのかな。そう、食しかないよ。なんかそこは、あるんですよ、やっぱ。なんか地方のその楽しみって食で、あのね、そうなんですよ。でそれがないと、うん、なんかバンドもギスギスするんじゃないかなっていう。それでみんなで同じ飯食って、ま、確かに同じもん食って満足した、明日頑張ろうっていうのは絶対しようと思うんですよ。大事。あの本当にそれこそさ、多分ねどこ行っても別にあの他弁でするわけじゃないですか。でも本当そのコンビニ弁当とか、コンビニ弁当とか、あのなんていうの、どこでも食べられるようなもん、しかもバラバラに食べてたら絶対なんかそういい感じで、うん、あれね、やっぱその土地土地のものをあのフードの中で食べる、みんなで食べるっていうのはすごい大きなことって確かにあるよね。本当にそうさ。ゆうちゃんもね、ダイエットが始まるとね、部屋にこもって。ラーメン食いに行くって行かないって言ったら行かないっていう時期があったよ。俺の時やっぱギスギスしたよね。痩せギスやろうって。痩せギス、痩せてはいないんだけどね。全然思ってんだけどね。デブギスやろうだって。何の言葉だよ。いけつかねえなって思ってたよ、あの時はね。変なもん。断りようだったらもうね。おしまいだよと思ってたから。いや、ほんともう今回は俺率先してね、バル君。来てたから。どこ行くの？名古屋の新しく見つけた水美味しくなかった。ああ。鶏の。ああ、うまかった。あれうまかったね。ひとしきりみんな頼んで食べて、後に俺また鶏の特大を頼んで、一人でほとんど食いましたけどね。すげえな。肉に強いんですよね。本当に。肉は永遠に食えるっていう。名言を残しましたね。電子人見てる。ずっと食えるね、肉は。そんなことねえ。だからなんか恐竜って死ぬまで成長し続けるんだよね。出た。やばい、よかった。その遺伝子が入ってるのかも。どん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 大きくなってくらしいんだよね。だからそれ系かもしれない。それ系かもしれない。何ザウルスなの？デブギスザウルス。デブギスザウルス。デブギスザウルスや。恐竜側だもん。恐竜側だったの、昔は。そっか。いいよ。恐竜をルーツに持つ。遺伝子に恐竜を持ってるんですね。すごい。まあね、そんなね、さを経て、まあで最後赤坂ブリッツ迎えられたわけですけどね。まあこのファイナルのね、手応えだったり印象だったりもね、聞かせてほしいんですけど、どなたからでも。はい、こらこら、事故になるから誰かな。まあじゃあ、俊さん、こういう。そうですね。まあすごい可能性を感じたツアーだったので、その集大成やって、まあなんだろう、次につなげていくことがやっぱ大事じゃないですか、ツアーって。いちいち持ち帰ったものを次につなげるっていうのは、そういう面でもさっき夏樹が言ったように、こう演奏面だったりパフォーマンス面だったりっていうのをこの2年間ぐらいですごいなんか自主的にいろいろみんな頑張ってきたものの一つの答えがあの赤坂ブリッツだったんで、なんかすごい今後、例えばなんていうんですか、そのなんか変則的なことやったりだとか、なんか突拍子もないことを例えばやろうってなった時でも結構もう何でも対応できていけそうだなっていう、なんかそのバンドの地盤っていうのがなんか改めて実感できた日だったなぁと思う、そうなんですね。まああと俊君に関してはまあギターもそうだけど、あと見せたりとかシャウトとか、はい、こう全部こうなんていうの、全方位網的にちゃんと底上げしてる感をすごい受けた。だから要するにギターだけ今回頑張ろうじゃなくて、ギターも頑張るし、やれることは全部ちゃんとやろうみたいなね。
底上げしてやろうってことをすごい感じたんですけど。なるほど。シャウトに関しては正直4人で立たなんか4人の時にやっぱすごい頑張んなきゃって思ったのがすごいあって、うんうん、うち結構全員歌ったりシャウトしたりができるバンドなんで、うん、なんかそこすごい強みだと思ってるんですね、うん、なんかそういう中でなんか生まれてきた曲たちやってたらおのずと喉が強くなってきちゃったっていうか、うん、なんかそうですね、確かにそれはそう言ってくれるとめちゃくちゃ嬉しいですけど、いやだからあのやっぱり4人でね、はい、の間にやったことがちゃんとその後につながってるってことだからね。そうですね、うん、確かにシャウトに関してはすごいパワーアップしてるなって、あのゆうちゃんも、うん、見て思ったわ二人しちゃうとすげえなみたいな、うん、ね、うん、確かに4人の時まくし立てるようにもうまくし立てたもんねその言葉の通りだねまくし立てた、うん、でも結構みんな特にサオタイ3人ってカラーがはっきりしててデスボイス同じことをやろうとしても結構みんな色が違うんですよ、うんうん、そうだね、うん、そういう時に生まれた曲とかもやっぱなんか今後にもどんどん活かせそうな気がします、うん、そうだね、うんまあ、本当にこう何事も無駄にならないっていうかね、そうですね、うん、すごい良かったと思いますよ、うん、どうでしたブリッツは。あのすごくリラックスしてました。お、うん、なんか本当に SE 始まってバル君とユウヤが先に出て、うんうん、次俺じゃないですか、うん、で普通にクラウチングスタート、そうそうそんなこと全然意味わかんないと思って自分でいてクラウチングスタートが形になって、でタイミングわかんなくてすげえ走って出てたらもうギリギリでしたけど、そのぐらいリラックスしてました。そうだね、リラックスしてるし、なんていうの、そのそういいモチベーションでだから望めたってことだと思うんだよね。はい、うん、でやっぱりそれはツアーが充実していたからこそかなっていう気もするしね、うん、そうですね、なんか本当に全然今日緊張しないなみたいな、なんかリハーサル来てるノリ、うんうん、じゃあなんかねすごい良くて、こうギター2人がもう本当さっきも言ったけどね、職人的にこうプレイ集中してる時にもう1人だけこう見せたりとかしてて、なんかそのバランスもすごい取れてたんだよね。そうなんだ。あれそれはでも自然とな感じですか、ね。わかんないです。自分では気づかなかったですけど。そう、いやそうだったんですよ。あ、ありがとうございます。うん、そうですね。あとなんか広い会場で、あの、うん、前回からイヤモニを、ああ行ったかイヤモニ、うん。そうなんです。導入をさせてもらって、まあ普通のイヤホンなんですけど。あのそれでこうモニタリングがすごいしやすかった、普通の転がしよりも、なんか今回はすごいイヤモニの環境がすごい良くて、あ本当、うん、なんかすごいクリックとドラムの感じがいい感じ、なんかすごい遠くでうっすらクリック聞こえるっていうか、意識すればはっきり聞こえるけどみたいな感じでできて、だからさっきバル君が言ってたみたいな、こう弾いててなんかレコーディング中にこれは OK でしょ、このグルーヴはみたいな感じがライブでもできたっていうのが、なるほど、うん、すっげえ楽しいみたいな、弾いてて楽しいみたいな、いけたんだね、かっこいいっしょこれはみたいないや本当に、でなんかエンジニアさん、レコーディングのエンジニアさんが見に来てくれて、うん、聞こうと思いました、終わったらどうでしたって、ね、やっぱりあのもう絶賛だったよね。あ、本当、超絶賛。あんまり褒めないというか、うん、まあ褒めるなんつうんだろう、結構ジャッジはシビアな人なんですけど、ね、なんか冗談かって思うぐらい良かったわ。あ、じゃあふざけてんのかと思った。なんだっけ。びっくりすると思ったよ今日。じゃあ良かったよね。あの前回のブリッツ音を取ってくれたんですけども、前回の時は、やばいね、今日やばいねって、落ち着いて落ち着いてって言ってましたからね。やばいなーって言ってたな。それがやっぱ良かったってことだよね。そのくらい良かったですね。そういう意味で、本当に。リラックスして。
楽しめた、うんうん、自分をちゃんとバランスよくできたっていうのは良かったですね、うん、僕ですか、あなたです、はい、緊張してるんでな、なんか緊張すんなそうですね、一つにしよう、ちょっと書いてくれる会社はい、はい、ありがとう、そうですね、アドサブリストですねはい、はいじゃないいつもやってみたいと思うなんかその、まあ、前やった時のなんかこう印象が強くて、うんうんうん、なんかこう、まあ、すごく前も、まあ、なんていうんですかね、本当に勢いでやったなっていう感じのライブで、それはそれですごく印象残ってるんですけど、うん、まあ、今回はなんかこうちゃんと余裕を持って見せれるような、うん、なんかちょっと一回り成長したライブがしたいなって、赤坂ブリッジちょっとなんか半分リベンジみたいな気持ちもあったんで、うん、だけどこうなんかこう会場ブリしたらすごい会場も狭く感じて、うん、で実際こうステージに出た時ももうあれだけみんなも集まってくれて、なんか本当になんかこう会場の広さみたいなの全然感じなくて、うん、あ、なんかいつも通りやればいいんだなっていう、なんかそのここだからどうしようっていう考え方じゃなくて、なんかこう、いやもう同じツアーなんだから、なんかこう最後に、まあ、まとめじゃないけど、なんかこのツアーで培ったものをまあ出せればいいんだろうなっていう、なんかちょっとその気持ちの上でちょっと余裕ができて、で、まあ、まああれだけ集まってくれたけれども、なんかこう一人一人にこう届くようなライブ、なんかバーってなんかその他大勢の中の一人でこう見てるっていうよりかは、なんかちゃんと自分にこう歌を届けてくれたんだなって思ってもらえるような感じにしたいってなんかこう思えて、なんかいつもだとなんか割とその大勢のそのファンになんか圧倒される部分っていうのかな、なんていうんだろう、その大勢を相手にしてるみたいな感覚になるんですよね、あれぐらいやっぱり広い会場になってくると。でも今回は全然それがなくて、へー、一人一人に届け切らないとなっていうような感じでしたね、うん、感覚としては、うん、そういうふうに思えたのもなんかまあブリッツに至るまでのライブが、うん、そういうふうに思わせてくれたのかなと思うし、うん、まあ、そういう意味ではすごく楽しめたかなと思います。やっぱりツアーいいよね。ツアー、そうですね、単発よりやっぱツアーだよね。そうですね、うん、うん、なんかこう、なんか今回そのメンバーとも話してたのが、いろんな各都市を回ったけど、なんかそう一歩一歩がすごく印象が強くて、うんうんうん、なんかいつもだとなんか印象に残る都市と、なんかそうじゃないところっていうとなんですけど、なんかこうなんだろうな、あんまりその細かく覚えてない部分とかって出てきちゃうんですけど、うん、今回なんかすごい一本一本がすごくなんかこう印象的で、なんかその一本一本が多分すごく充実してたんだろうなっていうふうに思えたんで。いや本当そう、はあ、思いますね、はあ、だからまあ最後もそういうふうな感じでやれればいいなって思うだけでしたね、はあ、そしていいライブがね、はあ、できたしね、あ、できたんじゃないですかね、はい、あ、ね、まさに上がるなって。まさにじゃないよ別に。何も言ってないのにまさにって。マジだろ。まさに。急にまさにで始まるんですよ。まさに数だからね。え、何ですか。まさに。なんとかよ。よく上がんないよ。上がんないよ。来るからですね。上がっちゃったね今ね。いやね本当に。ね。忘れちゃいました。十分にこう自分だな。いやもうテンポが良かったんですよね。いいテンポで来てたんですけど、うん、ちょっと待ってください。何でしたっけ。ね、そうですそうです。やっぱりね。それ見えないんだ。これ音声ですね。ピッチャーだけ映像にしてもらえる。ピンまだでいいよね。次からそうする。ワイ、ね、ワイプで。ワイプで。ワイプも何もお前だけだ。お前専用画面。そうかそうか。スカイプみたいな。ただの無料ツアーみたいな。無料ツアー。いやいや本当にね。うん、いや地方公演もうまあいろんなとこ回るってことは本当にいいっておっしゃってたんですけど、はいはい、本当にその通りで、うん、まあ今回さっきしゅんちゃん言ったように直前にインスタあったり、
ライブ直前の意気込みだったり前日の意気込みだったりファンの子からの意気込みがすごい聞こえダイレクトに生の声聞こえるんで、うんうん、でなんだろうなもうそこで約束してるわけじゃないですか楽しもうねっていう話を楽しみですっていう話をっていうセクションがすごく多くて地方地方で、うん、で、まあ、次の日なりその後なりにライブで本番でおいってなるじゃないですか、うん、そのさっき言ってた楽しんでるねっていう風なのが本当にそのタイム感のことタイムラグがないというかすぐにレスポンスが来る状態のまんま来たんでまあブリッツの前にもこうインストアだったりした時にもまあ楽しみっていう話もそうですけどまあそういう楽しみだっていう意見をずっと聞いてきたんでなんか落ち着いてってよりは、うん、もう超楽しんでやろうと思っていて、うん、で実際にこうファンの方からもらった手紙とかだと私たちよりゆうちゃんの方が楽しそうでした言われるぐらい楽しんでたみたいでそこからやっぱり演奏は私は無視で演奏はどうだったのかなってちょっと気になっていやいや演奏良かったんだよあとあれですよねグリッツご家族の方あそうです妹が来て言ってたよね無視でね、はい、うん昨日挙式がありましてあそうなんですね、はい、ほらみんなみんないや俺はもう反対だから絶対しちゃいけないけどこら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 あと未来が見えるって聞いてるから、うん、見えてる本当になんか赤ん坊とかそんな絵が見えるわ、うん、明確だなお前そっくりのわーわーっていや俺がわーって言ったからそうだよ俺がもうわーって言ったから、ね、妹がゆうちゃんと顔そっくりすぎてねぎて赤ちゃんもゆうちゃんに似るんじゃないかと思って俺はいや本当にそうだねいつまで続くんだろう、ね、多分ね隣の隣にいたのが妹さんじゃないかと思うんだよねあ座ってました座ってましただろうねあの立ってみないと男性の人がいてその向こうにあ、はい、でなんか別にこうなんていうの聞き乱すわけじゃないんだけど結婚がどうのみたいな話をしててでその前にお父さんお母さんっぽい人が一緒にいてだから多分そうじゃないかなと思いますまあでもそんなジロジロ顔とか見てないんで覚えてないです、うんはい、もうおそらく一瞬もう見たとしたら、うん、もう寸分たがわぬ顔でちょっと似てんの似てます似てますどうだったかでも多分そうだと思うんだよなリサ会うために女版リサって言っちゃったよ、うん、名前出しちゃった一般人リサの彼氏にさハヤトは思うなんでなんであリサいいの女版ユウヤじゃんって彼氏彼氏分だよその当時なんでもう絶対無理だわ女版お前ねもうそんなこと言うわけないからね俺が大場に言った大場に言ったの言ったのいやー、本当にでもね、そういう意味でも緊張しましたね。失敗できない。まあ楽しいライブにして、こうその時もお腹に子供もいるので。あー、体調。はい、体調的にも。すごいな。はい。楽しい思いさせてあげようと思って。ストレスが一番良くないらしいんですよ。そうだよね。はい。そうだよ。うん、ストレスになってないから、ね。MC に知られる、ね。そうそうそう。お兄ちゃんと思ってなきゃいけないけど。でかい声で。1000人の人にジロジロ気持ち変えられてね、見られたら良くないよ。そうですね。楽しかったですね。ね。プライベート持ち込みすぎましたけど。いえいえいえ。ならではってとこあるからね。そうですね。バルさんは。はい、あの、僕はそうですね、さっきもちょっと話したんですけど、前会場がすごくいいライブだったですし、うんうん、セミファイナルがすごい良かったんですよ、名古屋が。ものすごい良くて、うん、なんか、逆にちょっとプレッシャーになっちゃって、ファイナルが、分かる、これより。そう、これより面白くなかったら、がっかりしちゃうのかなとか、すごいいろいろプレッシャーはあって、なんか1回でも、なんか外したらがっかりさせちゃうのかなみたいな、うん、でもまあ本当になんかその
楽しかったっていうのも自己満足じゃダメだと思ってて、うんうん、それがファンの子もそうだし、やっぱそのさっき言ったような演者さんもすごい良かったって言ってくれたのと、うん、大先輩のちょっとアーティストさんも見に来てたんですね。で後日どうでしたって聞いたら、うん、いやもうその前回のブリッジも来てくれてたんですよ。そのいやもうちょっとびっくりした成長具合って、そのもうライブハウスがちっちゃいよお前らにはって、ホールが似合うバンドだねって言われて、いやすっごい嬉しいなと思って、すごい結構シビアな方なんで、でびっくりしたのが一番伸びたのはゆうちゃんだって言ってますよ。おお、言ってた。横にじゃないね。ああ俺も同じこと聞いたよ。同じこと聞いたよ、俺本当に。なんてことでしょう。本当。そう言ってましたね。なんかやっぱり言ってた。言ってて。あ、本当、うん。それは俺も気づかなかったんで、前ずっと一緒にいたんで。そうね、一緒にいるからかね。で、もちろん他のメンバーがその言ってくれたのは、各々の個性がその。はっきり出てきて、そうでしょう。それがすごいなんか俺も嬉しくて、うん、なんか自分の個性ってなんだろうって悩んでた時期もやっぱあったんで、それがなんかこう客観的に見て、あ、出てるんだろう、出てるっていうことは自分にも分かんないんで、うん、出てたんだなと思って。出てるよ。あ、嬉しいです、うんうんうん、それがすごい嬉しくて、で、あのそのツアー回ってその一番思ったのは、本当に一番思ったのが、本当に各会場でインスタやって、いろんな話をして、ファンと直接手紙を見て、メールを読んで、なんかこう、もう愛おしくなってくる、すっごいファンが。なんかもうずっと追いかけてくれてる子から、最近好きになったんです、もうもっと早く知りたかったですとか、なんかもう、もうすごいこの子たちが可愛いな、愛おしいなって、本当に思っちゃって。はいはい、なんかそれがなんかこうそれ伝えたくて、なんか MC でまあそんな、うん、まあうまくまとまらなかったですけど、そういう話をになったんですけど、うん、なんかそれがすごいインストアとかやっぱこういうのって大事だなって、大事です、の生の声とか、でなんかそうそうそう、で僕もその前回の青年館は割とちょっと商業的な話しかあんまりしてなくて、ちゃんと自分の思いもそんな伝えられてなかったなと思ったので、今回はちゃんと伝えたかなっていう思いもあったんですけど、前回その初めて親父が見に来て、うんうん、終わった後楽屋に来てくれて、いきなりダメ出しされたんですね、その僕が、ちょっとお前ちょっと本当に真剣に話ちゃんと喋れないんだったら話し方教室行けって。おおっと思っていきなりダメ出しされた。たくさんの親の前でたくさんの親族の前 でしその場の空気がすきまってはっと思ったら、月のお父さんがすげえフォローしてて、息子さんは頑張ってるじゃないですか。やばいこれやばいこれ、ね、足りないなりにみたいな言い方したもんね。それ言ってないでもなんかいや、あもう俺息子はあんたの息子はちゃんと喋れるっていうところも見せたくて、まあちゃんと喋れるところも設けたんですけど、うん、帰ってたんですよ。なんか耳が痛いっす。あ、じゃあ音がでかすぎて、アンコールの時に、アンコール本編終わった時に帰った。多分帰った。じゃあそれ俺の声にいた人だっけ。あ、本当ですか。帰りましたね。喋り方教室の成果を全然見せれなかった。通ってんの。結局通ってんのか。で、感動。まあまあ、でもさ、それはさ、お父さんやっぱいいこと言ってくれてると思うよ。あ、そうですか。だって自分たちでそうやって気がつかないじゃん。あ、まあそうなんですよ、ね。ちゃんとさ、喋ってないとかって。まあそうなんですよ。うんうんうん、そう、まあまあと、伝わんなかったなって、自分でもそういう実感があったんですけど、その時は、うん。だからちょっと伝えたいことは伝えようと思って、うんうん、まあ、ちゃんと話しましたね。ちゃんと話したんですけど、うん。やっぱね、親はね、いいこと言ってくれるんだよ、やっぱね。タイミングが大事ですけどね。そうだね。そこで言うことだね。親族がいっぱいいる中で、ね。それはでもね、やっぱり親に聞いたら、子供はいつまで、いくつだっても子供なんだよね。でもあれで帰りに、
お母さんが、うん、バルはああいうキャラなんだよって言ったんですよ。そういう感じでやってんのよ。キャラで作ってわけじゃないですけど、ただその、まあ、噛むのは、まあ、バルは噛むっていう、うん、その、あれがあるんで、わざと噛んでるのね、あれは。いや、まあ、僕も商業噛みしてるんですよ。絶対噛んでないもん。噛んでないもん。商業的に噛んでる。ちょっと噛むべきだよね。噛むべき。俺も。一回は噛むべきだね。そうだね。今日噛んでないからね、俺。すごい。得意だ。こういうのっていう。ちょっとラップ、ラップ、タイみたいな。俺はこういうの得意だ。カッカッ得意だよ。早めにペラペラペラね。あの、ボビーオルゴンみたいな。ごめん、ちょっとスリッピンとこないわ。本当は喋れんの？本当は喋れるけど、片言って。あ、そうなんだ。本当は喋れんだろ。でもお父さんも知り合ったと思う。そういうキャラなんだよって言われてさ、うん、そういうキャラってどういうキャラなんだろう。そんな人見たことない。そうだよね。